はい、皆さんこんにちは。日本の一番の問題っていうのは今あれですね、人口減少、少子高齢化、若い方が結婚もしないし子供も作らなくなったというのが、まあ、一番大事な問題だと思います。だからまたね、ちゃんと子供を作って育てられるような社会になればいいんですけど、なかなかこれが難しい。で、一番の原因は何かと言いますと、経済的なもんだと言われています。つまりお金かかるじゃん。その割には若い方の収入ってちっとも増えてませんね。だから皆さん結婚もできないし、子供も作っても一人とかという家庭が多いですね。で、もうこれね、本当にお金かかります。で、今日はその話をするんですけども、現在私も57歳ですけども、東京で子育てをしています。で、東京でね、子供をね育てるって一体いくらかかるかっていうのを、まあそんないくらでもデータあるんですけど、私の実際の経験体験からお話をさせていただきますね。で、うち何人か子供いるんですけども、行った学校っていうのを、挙げますと、まあ公立ですね、東京都ですからなんたら区立っていう学校に行きました。で、他に国立っていうところに行きました。国立なんたらかんたらですね。あと私立っていうのも行かせました。現に行ってますけどね。で、あとね、変わり種はヨーロッパに、行った人がいて、これが王立っていうところに行ってます王立ね、これは日本にはないですね。それで中学受験、小学校の受験はやりませんでしたけども、中学受験から大学受験まで全部経験をしています。で、まあ塾にも行かせましたし、予備校みたいなところにも行かせましたし、家庭教師も雇ったりしていますね。で、ありとあらゆる通信教育もやりましたね。まあ現にやってるのかな。ありとあらゆる種類のですね、教育サービスを受けてきました。本当にはっきり言うとね、べらぼうなお金かかります。いや、もうそれはすごいですよ。で、具体的な話しますと、中学受験がね、やっぱり一番の負担になろうかと思います。で、子供育てるときってどう言いましょうね、公立小学校に行かせる分にはそんなに金かかんないんですね。で、公立小学校に行かすまでも保育園とか幼稚園に行かすんですけども、それもそんなにまあかからない。区によってはほとんど補助してくれるっていう場合もあったりしますけど、そんなに負担感ってないんですよ。あと、お稽古ごと、お習いごととか、だってそんなのね、月にね、1万、2万ずつとかですから、まあそうでもないんですね。ところが、中学受験をするとなります。で、私の子供の一人は公立中学校行きましたけども、とんでもないですよ。もう先生、アホばっかりですよ。本当に。てめえの教科さえ教えられないような先生がいっぱいいますからね。だから、東京の場合、全国的にはそうかもしれませんけども、私立中学校に、あるいは国立中学校に行かせた方がいいとは思うんですね。でもそれには、この熾烈な中学受験というものをやらなきゃいけません。で、これも絶対塾に行かなきゃならないですね。中高一貫校のなんとかっていうのもありますけど、あれもですね、ある程度塾に行った方がいいように思います。で、普通にこう私立中学校受験するために塾行くんですけども、東京だとサピックスみたいなところがありますね。で、ああいうところの授業料っていうか、いくらかかるかと言いますと、大体小4で年間100万円ぐらいかかります。で、小5が120万、130万。で、小6になると、150万ですね。かかりますね。夏期講習ったらなんとかっていろいろございますから。で、この他に受験料が、大体何個受けるかによりますけども、20万ぐらいは用意した方がいいですね。いろんな諸々の費用も含めて。べらぼうでしょ。でね、高校受験とって安いです。なぜかと言いますと、高校受験っていうのはほぼ全ての人がしなきゃいけないんですね。中高一貫校に行ってない人はしなきゃいけないので、多分全体的には 97% とか 98% の人が高校受験するんで、塾もですね、間口を広げています。で、大変な競争になるんで、塾も。で、中学受験と違って、ある程度まとめて教室にぶっ込んで授業できるんで、塾側も効率がいいわけですね。
で高校受験っていうのはまあ純粋な学力を問うようなところがあって、あの中学受験と違ってですね、まあまあ教えやすいっていうのもあるんでしょうね。だから安いです、塾代は。まあ、あの中1から行くか中3から行くか中2から行くかによりますけども、大体年間で100万では収まるんじゃないでしょうか。安くあげようと思ったら数十万で収まるはずです。まあそれでもねかかりますよね。で大学受験はですね、そのいろんなやり方があります。あの大手予備校の高校生コースみたいなところにまあ行くのが一番オーソドックスでしょうけども、まあまあまあ年間100万弱ですね。安く上げようと思ったら数十万で上がりますね。で家庭教師っていうのもありますね。あの各中学受験もあるし高校受験もあるし大学受験もありますけど、まああんまりね高校受験中学受験ではおすすめしません。なぜかっていうと、塾面倒見のいい塾に入れとけば家庭教師いらないんですよね。で家庭教師当たり外れがありますから、いい人に当たればいいんですけど、まあ、大体1回ですね、家庭教師は1回2万円から、あの高い人は5万円とかっていう、まあ、高級な人もいますし、まあ、大体でも実力相応になってますんで、払ったお金ぐらいのことはあると思っていただいてもいいかなと思いますね。でいよいよあの、まあ、合格して私立なり、に入れたとしますよね。そうすると授業料っていくらかって言いますと、中学高校大学って大学が一番高いのかな。でも中学高校で大体数十100万円に達しないぐらいかなっていう感じですね。でもなんやかんやで100万かかるんですよそのまあ、あの交通費もかかるし、だから制服買ったりとかうじゃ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 かかりますから。じゃあ修学旅行に海外に行くとかってありますからね、私立だと。まあ、大体100万円ぐらいかかると思っていただいていいと思います。で大学はもうちょっと高いですね。あの私立文系でも130万ぐらいですか。私立理系なんか行っちゃうと150万以上は当たり前で200万ぐらいとかありますよね。で国公立でもね、あの大学は年間58万円なんですよ、まあ、学部を問わずに。あ昔に比べればベラボリ高いですよね。でただですね、あの高校に戻りますけども、東京で私立の高校に行かした場合は授業料相当額ぐらいはあの東京都の補助が出たり、まあ、国からのあんのかな。そんなかき集めるとなんとなく授業料の 7,8 割ぐらいカバーしてるかなという感じですね。まあ、あの一番安くあげようと思ったら公立小学校、公立中学校、都立高校で、これ一番安いです。でどっか私立、まあ国立行ければ同じですね。それは一番安いですけど、それでもですね、高校受験の時には塾は使わなきゃなんないし、大学受験でよっぽどこの賢い人以外は何らかのそのねサービス、予備校に行くなり家庭教師つけるなりのサービスを受けなきゃいけないと思います。一番安く上げようと思っても通信教育はかかるんで、あの非常に安く上げようとした場合でも、あの一匹に対して1000万かかります。普通にこういろんなものをぐちゃぐちゃオプションをくっつけていくと1匹2000万かかります。これがですね、あの東京の教育費の実態でございます。だからですね、どう言いましょうね、その年収1000万でも、年収1000万で1匹なんとかするのがもうせいぜいみたいなところがありますね。これだから、これを改めないと、少なくとも東京では、子供を2匹目3匹目作ろうという気にはならないですね。だからこの辺ね、本当にね、なんとかしてほしいなと思いながら、でもうちはもう終わりかけてます。はい、どうも皆さんありがとうございました。